はい、純ちゃんの純でございます。今日は足利義則、ただいま降臨してきましたのでやっていきましょう。スタート。はい、ということで狐の雨の魔将軍ということで早速いきましょうか。究極しかね、なんとこちらステージありませんのでご注意くださいと。助っ人フレンド枠はデトラビを借りようかと思います。アンチブロック、ここの数字ね、アンチブロックと、レーザーバリア、この2つをうまくかいくぐれば簡単になっています。特にアンチダメージオールや重力バリアは出てきません。運枠であるメルエム、ちょっとねスピードキャラクラピカ入れてみました。はい、貫通もね1人2枠1人だったらいいかもしれない。そしてレーザーではないタンポポ、こちらもね、拡散弾とかなかなか入りますんで連れて行っても良いかと思います。結構ね、連れて行けるキャラかなり多いと思いますよ。はい、では行きましょう。はい、それでは第1ステージからになります。まずですね、左右にいるバハムートですが、こちらを倒していかないと真ん中のナイトヒットポイントが回復してきます。なのでまずはバハムート倒すことを先決しましょう。回復してますね、プシャンプシャンとね。うん、でこのステージ以降なんですが、バハムートに一応ドクロマークついてますよね。一応、あ、このステージナイトの上にあったんだね。ナイトの上のブロックが見えますでしょうかね。これが出ている場合はへっこみます。これで4体倒した、全部のバハムート倒そう、減りましたね。どうやらね、このナイトに関しては弱点はもう頭、頭上のみちょっと入らなかったけどね頭上のみなので、まあそこにアンチブロック置かせて、そこでカンカンできないような形にするために、あのバハムートは存在したんでしょう。今度入るかな、ドンね、こんな感じですね。これで一撃で倒せると。では第2ステージに参りましょう。そうですね、ホーミング吸収にレーザーバリアがついた状態なんで、あんまりねホーミングいっぱい持ってくのもどうかと思います。これわざとねクラピカ連れてきたのはね、まあこの辺の雑魚一気にスピードアップして倒せるかなと思って連れてきました。こちらも計6体いますね。スピードアップして倒せたら嬉しいんだけど、特に一筆書きで今倒しちゃってますが、1匹残したら全部生き返るとかそういうシステムじゃないんでね、皆さんご注意くださいね。全然残しちゃっても大丈夫です。こちらもバハムートまず倒していきましょうね。はい、ね、まずバハムートから、それしてレーザーバリアを持っているこのホーミング吸収、この子たち倒していくとね、このボスにホーミングで連れてきているキャラクターだったらダメージ入ってますね。あんまりねホーミング吸収いるけど使いたくないっていうレベルではないと思うね。うん、オッケー。もうあとはボス一掃ですね。ボスに一気に見ましょう。でバハムート倒れるとこのブロックが出現しますと。ここでねアンチブロックの子がいると役に立つかもしれない。ただそこまでアンチブロックも必要性ないかもしれないね。ハマっちゃった方が逆にダメージソース出るかもしれないね。頭になんかパンチ入ったね。わあ、結構タイム難しいな。ここはバハムートはいませんね。なのでまずは下の方のねホーミング吸収倒してみましょう。そうするとボスの下のブロックがへっこみますんで、まずこの子を潰しましょう。ただアンチブロック持ってる、アビリティ持ってるキャラだったらもう全然必要ないんですけどね。へっこもうがへっこもまねんが、はい、へっこみましたね。よし、縦貫一掃、クラピカのスピードアップもらいましょう。うん、ちょっとずれすぎたな。うん、ここまで来るとこの前実装されたアポロ X、初見ではねちょっとアポロ X を2体積んでやってみたんですけど、そっちも早いね。うん、レーザーバリアが貼られてるんだけど、あんまりねホーミング吸収のレーザーバリアとかね弱いから
すぐにね、倒せちゃうんだよね。だからレーザー NG っていうレベルでもない。レーザー NG っていうわけでもない。ってなると、なんでもいいんだね。だから火力重視のキャラクターでいった方が、絶対的に、ここのステージ、早く終わるかと思います。これね、運極するのは楽だと思うよ。結構簡単なはず。行きましょう、ドン。スピードアップ。で、なんと、このボスステージが一戦しかないっていうのもね、魅力。あとは、ちょっとこのブロックが出てくるとね、めんどくさいんですよ。戦い方が。なので、雑魚を全部倒さない。そういうやり方もいいかもしれない。おすすめですね。その方が。よいしょ。ゴー。ほらね。コース入りにくい。だからラストボス戦だけでしょうね。アンチブロックほんと欲しいなと思うのは。これも縦一戦します。クラピカはアンチブロック持ってますね。で、タンポポとかはね、動きづらいんだよね、これね。ドン。そうなるとね、貫通キャラ、なかなか活かしやすいんですよね。よし。おい、ドロップしたい。いいね。これはね、運極楽だよ。このボスは。で、足利さん、どんなステータスかね、ちょっと見ていきましょうか。アンチワープの非属性耐性。の反射ですね。ストライクショットが自身のスピード、パワーアップ、反撃モードになると。友情コンボがエナジーサークル M。これ、運幕として考えたら、アバロンとかどうかな？反射ですね。反射だし、非属性耐性。これで火力も多少はなんとか免れることができます。エナサーだったら、当てやすいよね。アバロン戦だったら結構敵たくさん出てくるんでね。で、ストライクショットも反撃モードになるっていうのは結構利点があるかと思います。まあ、運枠として作っといても惜しくないキャラクターだと思います。しかもね、かなり作りやすいと思います、これ。ボスステージ一戦しかないんで、かなり短時間で回れるかと思います。はい、じゃあ、おすすめ、適正キャラ、ちょっと見ていきましょうか。まあ、貴族性で、アンチブロック持ったキャラが、まあ、一番おすすめかな。で、見ていきますと、まあ、先ほどフレンド枠で使わせてもらった、こちらのデトラビ。アンチブロックついています。そして、レーザーバリアにも入ってない、バラージショットガンとか、で、長距離爆発なんで、こちらは一番のおすすめでしょう。まあ、ちょっと自分使わせてもらったんですが、クラピカ、貫通キャラもね、一体、いても全然問題ないんで、こちらおすすめします。スピードアップがついていますので、まあ火力、なかなか出してくれますんでね、やりやすいかと思います。属性耐性もついているんでね、ヒットポイントもあんまり気にせずクリアできるかと思います。あとは最近役に立つね、除8回ね。これもね、超強毒拡散に、反射衝撃波。だから、アンチブロックもついてるし、レーザーバリアにも問題なく、攻撃ができるということで、超破壊もお勧めしておきましょう。もう一体ぐらいちょっと上げようか。運枠的に上げたらいいかなと思ったのは、このスコーピカとか、メルキル僕使いましたけど、スコーピカとかいいんじゃないかな。貫通ロックオン衝撃が6がついてて、ロックオン毒衝撃が3が副ユーザーでついてますんで、こちらもレーザーに関わってこないんで、こちらなんかね、運枠としてどうかなと思います。はい、ということで、霧雨の魔将軍の攻略動画でございました。もしよかったらグッジョブ。そしてチャンネル登録していってください。では皆さん、バイバイ。ありがとうございました。